皆さんこんにちは、アイロンです。さあ今回もリトルナイトメア遊んでいきましょう。さあ前回ですね、強敵探索さんからなんとか逃れた6で、今回先へ進んでいきましょう。これが露骨に怪しいトロッコで、そこにあれかスチーム、これを塞いで、待って、こっち、よし。さあ塞いでからの、待ってね、ジャンプで乗っかって、よし、でこっちかな、もうちょい使おう。OK。 そう、蒸気は熱いかね。でですね、一旦登ってからのジャンプ、ん？だよね、待ってね、一旦登って、んー、ちゃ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 、もうちょいこっち、動かんでいい。で乗っかってからのジャンプ、よし。そしてここはどこだ、で下に多分肉袋、あの人間かな。とりあえず進んでみよう。あの袋と同じ方向、よし。でここにランタン、ちょいちょいちょい、これゲームオーバー。今のびっくりしたわ、なんだ。これはね多分大丈夫。次ね、そこね、よし。さあ手を引っ込めて、引っ込めて、どっか行って、引っ込めない、ん、おいおい、こっちも。さあとなるとこのタイミング、よし、ゆっくり行って、上をサワサワしてる間に通り抜けて、でこれ何、なんでもない、よし。でそっから来る、お、今の申し訳ない、ちょっと迷いが生じた。さあダッシュして、よし。でここにまた箱、これ何使うんでしょう、ん、あいつは来る、そっちか、よし。手投げな、これどうする、そこの、そこの蓋かな、お、これはどうする。さ、これもどうする、逃げる場所がないとなると、それかな、そのこれをですね、どうすんの、引っ張る、よし、 OK、 くたばんな、どう、まだ、もうちょい、 OK。 さあ両手を伸ばしてる隙にこっち行って、こうよ、 OK。 待って、腕もげたよ、普通にもげたよ、マジか。つまりあいつはもうアイデンティティが探索しかない、かわいそうに。さあで先行きましょう。でトロフィー2つ目隠れ家、ここは一体ダクトの中、
で再び冒険スタート。行きましょう。次の舞台はどっかな。元気に船舶探索。しかしね、この船もだいぶ広いぞ。脱出できんのかな。うん、高さもすごい。で、ここに肉袋。これは捕まっていける？待ってね、早いわ。さて、これはこれ靴かな。多分女の子。とですね、そっち、これジャンプ。よし、フックに捕まって、でそっちの先。なんだあいつ。ブクブクに太ったなんかおっさん。よしと。で、ここもすごいな。肉袋がめっちゃいっぱい。で、お腹すいたんかい。このタイミングで。なんかね、このお腹のすき方。これがね、尋常じゃない。リアクションがね。お腹すいた。普通だってこんなになんないもんね。なんか食いもんは。なんかねか。ん、そこにネズミ。これを食べる。パン生肉ときて、次ネズミ。いただきます。本当に食ったんか。だんだんこうなんか食欲ってのがね、凶暴な方向に向かっている。ほいで、こっち。ここね、多分これかな。押して、うん、押せません。となるとダッシュ。 OK。 ここね、多分貯蔵庫、食料の。そしてこの先、血の跡で、さらにガラガラちゃん一応していこう。よし、ここもそうか。貯蔵庫で、なんかの音がする。シャリシャリ、多分刃物を研いでる音。さっきのこいつか。コック。すごいな。表情がなんかもういっちゃってるもん。お、こっち来る。さあ煮込んで。まあただやってることは結構普通。よし。悪魔の生贄のなんかレザーフェイス的な。おし、さあとりあえず抜けて、でそこに、あ、待って、また飲むのせい。おい、お前危ない。こっちか。で、鍵が必要。マジか、ここも鍵。あ、こっち来るよ、こっち来るよ。鍵どこにあんだ。どうすんの、魚に詰め込むの。
さあ、これどこだ？どっかに鍵がある。どっかに。この上？こっちは？お、あれ？今の危ねえ。この上。これ無理か。で、そっち行く。ウィンナー取って、で、どっか行っちゃった。いけませんね。あっ。まずったな。そっち。よし。さあ、問題は鍵。どこだ？まずこいつを巻こう。と思ったけども、こっちに来る。塩振って、味付けして。もういいよ。よし。なんかそこやしな。おお、こっち来る。よし。さあ、巻きました。ほいで、これどこだ。そこに、まずここにランタン、これ点火して、はい。で、こっちか。上ね。さあ、どこにある。あっ、危ない。これ待ってね、危ないわ。おっ、落ちてくる。まあ、しかし届かんよね、どう見ても。これをほら、そっちにポイして、こいつにこれを当ててみたい。これ、よし。当たったけども、ダメージになってない。こっち行こう。こっちだよー。置いたん。さあ、鍵どこ？ある？パッと見なくない？で、これ渡って。鍵。鍵どこ？こっち？で、ここトイレ。そこにキャンドル。これも点火して。で、こっちかな。と、そこにレバー。こっちもいける。ん、寝てんな。もう一人コック。あ、まずい。起きる。おお、あぶねえ今の。よし。なんでこんな肖像画描いたの。さあ、どこでしょう。鍵ないぞ。あ、落ちちゃった。どこだ。まずい、こっちへ来る。鍵どこ？お、味方。味方けども。そう。こっちはこれまい。バカめ。これ。
さあどうしましょうね。めっちゃハフハフ言ってボエーって言ってる。よし、さあ諦めて、ね、鍵、あったわ、そこだ。今のあの画面のちょうど真ん中のね、一番下の方のそこ、そこね。それどう取る？これ降りて、こっち側にジャンプ。よし。で、これを、ゆっさゆっさして、OK。さあ、これで戻っていく。あいつはどこ行った？待って、声落とするもん。どこ行った？こっちかな。よし、サルベーター入って、よしよし、一応一安心。しかしね、こっちはこっちでいるんだろうな。で、さっきんとこ、これつまりまた行くの？あー、そこにいる。よし、この安全通路、これを通って、で、ここに缶が配置されている。これがね、いやらしいわ。で、こっち来る。うん、そんなにこいつ意外と鼻がいいわ。さすがシェフ。よし。ああ、こんな無理、こんな無理。おお、今の申し訳ない。いや、こいつ鼻がいいな。さすがシェフ、さすがケーシーライバック。ほんで、待って、鍵は？私の鍵は？おい、待ってね。これ何？持って、ほい。よし、で、飲むか。で、抱っこして、こっち来る、こっち来る。おい、危ない、飲む。お前、ようセーフだったな。んで、そこに鍵。それもセーフ。よし。さあ、まずね、この鍵持って。さあ、で、そこの、オーブンチェックして。で、こっちか。さあ、どうかな？またこっち来んの？よし。で、そっちね。今のうちに。あ、まずい。ボタンを離すと速攻で落とす。よしよし。これならばいける。もうちょい。お！何今の？OK。さあ、ガッチャンコして、で、行きましょう。さよなら。やったどー。そんで、この先、待って、ジャンプして。ジャンプ。で、からの、こっち。よしと。さあ、ここは、ひき肉製造機。ソーセージか。これも、多分、小人の肉？違うんかな？で、ぐるんぐるんして。
なるほど。そこの通路ね。そこに行くのに、ソーセージ。これを作っていく。ほい。うん。もう出てこない。となると、これで終わり？さあ、とすると、これかな。よし。調理室用のエレベーター。で、これ乗っかって。ほいで。で、ここに。ランタンプラス。これをポイして。よし。となると、多分ここから下に落としていく。この日課をね。まずこっちか。で、こうね、ブランブランしてからの、よし。OK。で、肉落ちた。これをそこに、投入するんじゃ。乗っかっても大丈夫？よしと。もう OK？ で、一旦戻ろう。ほいで、シャウエッセン作りましょう。一旦レバー引いて、で、いっぱい肉落とし、で、からの、いっぱい作れ！もっともっと！もっともっと！2本だけかい。2本だけとか1本だけかい。これいける？いや無理だよ。うん、もうちょい。もうちょい必要。これか。これわからんわ。よし。さあこれ押して。こっち。OK。ほいで、ガッチャンコからの、ぐるんぐるんで。よし。で、3本。これならば、いけるはず。OK。羊の腸は、硬いんじゃ。ブランブランして、ジャンプ。よしと。で、再び抱くと。さあ、お次は？ここはなんだ？冷凍室。冷凍ではない。で、再び鍵。で、からの、レバー。あ、これは、まずくない。見つかった。普通に見つかった。さあ、これどうすっかな。まずガッチャンして、で、からの、こっち。で、こっち。さすがにこれは大丈夫でしょう。なんだ？何その動作？チーズか。そんで？問題はその鍵ね。こいつが持ってんのか。それかこっち。
ちょっと行ってみようか。乗っかって。よし。わーって言ってた。でですね、あいつ来るかな。うん、来るっぽいね。追ってくる。あ、来てる。よし。そして、で、そっちか。そこか。行きましょう。そこは戦場ね。で、そこに鍵あるわ。よりによってそのテーブル。さあ、これどうすっかな。まずい。一旦まあ捕まって、こっちも来れる。ここバレずに行けるか。ここな。これむずいよ。こっち？逆にこっちに行く？うん、行けますね。こっちか。よし。で、からの、あっ、落ちちゃった。おお、ギリッギリ。上、そこの上かな。今のそっちはないか。となると、そこの、そっち？こっちかな。よし。しかしめっちゃ来てる。なんだ、探して。もういいよ、ほら作業戻って。よし。で、そっちね。 OK。 で、こっち。よしよし。そんでですね、多分これを起動して、で、その間に落ちた。 OK。 いただき、お宝ゲット。で、今のうちに逃げろー。お家へ帰るぞ。サルベーター乗って、よし、さよなら。おいたん、さよなら。あいつもそこを追ってくる。その前に早くガッチャンコして、よし。で、この先、あ、待って、敵来るわ。これはどうすんの。あ、またしゃがんでる場合じゃない。乗るんだよ。今の惜しい。今のは申し訳ない。非常に一発で行きたかった。さあ、これまたこっから。マジか。やるしかない。取って、これこっからむずいぞ。さあ、2回目、はよ開けて。よし。で、こっからね、これがよくわからん。多分そこだと思う。開けて、よし。どう？ OK。 ダストシュート。きっ
たね、ゴミためか。で、先ですね。さあ、どうね、今回時間の切りがちょうどいいんで、一旦これで終わりにして、で、また次のパートにつなげていきましょう。よかったらコメント、高評価、チャンネル登録、あとツイートをしてくださると嬉しいです。ではね、また次のパートでお会いいたしましょう。今回はこの辺で。